はい、先ほど の阪神戦の事前予想動画で予告した通りですね、後半戦のドラゴンズの戦い方結果ですね、こちらのちょっとおさらいをね、数字をいろいろ計算してみたので、どんな調子なのかな、各選手どんな感じなのかなっていうのがね、見やすくなると思うので、いろいろとね検討をしてみました。まずその前にこちらですね、今回の動画はこちらに対して答えを一つ用意してみましたという感じです。与田さんがよく言うですね、点が取れないので取れる方法を考えないといけないと。すいませんでした、僕も考えるのをね忘れてました前回ちょっとね、打順とかでね、3番ビシエドやった方が多分1点取れるとかね、そういうのは計算してみた記憶はあるんですけど、ちょっと足りませんでしたね。というところで、今現在の数字を見ながら点が取れる方法を考えてみました。全力で考えてみました。自信作ですのでご覧ください。チャンネル登録よろしくね。はい、先ほどもお見せしましたけど、こちら、まずこちらですね、後半戦再開後14試合すでに行われているんですけれども、そちらだけでの選手の結果です。はい、ちょっとね、私がまた計算してるんで間違ってるところあったら申し訳ないんですけれども、こんな感じです。上からね、 OPS の高い順に並べております。ちょっとね字が多くてすいません、見づらいかもしれない。溝脇くん、やっぱり輝いてますね。で、ビシエド・アリエル、堂上さんもやっぱ輝いてますね。大島さん、加藤くんね、盛り返してきました。で、武田渡辺さんぐらいまでが OPS0.6。まあ、合格かなと思われるところなんですけどね、その後一気にガクッと 0.5 すら切ってる状態な人がいっぱいいます。京田さん、木下さん、福留さん、福田さん、周平さん、大野翔太さん、伊藤さん、高松さんという状態になってます。これは14試合、後半戦の14試合ですね。およそこの状態なのでね、どうなんでしょう結構白黒ついたという状況ですね。まあ前半よくありましたけれどもね、 OPS0.5 切ったらスタメン外すという、そういうルールがもし後半も適用されるのであればですね、全然もうみんないなくなった状態になります。ただね、やっぱりこう一般的な記録としてね、後半戦だけの成績っていうのがなかなか見ることができないんでね、そこら辺はっきりしてないんですけれどもね、去年も後半はだから OPS ベースでの入れ替えっていうのがなくなってたんですけれども、まあそもそも 0.5 を切る人はねいなくなって、というか2軍に行ったままで、前半 0.5 を超えて生き残ってる人っていうのはね、多分打数が多くなって、その後大幅に変わることないので、まあ生き残るんですね。というところで、やっぱり OPS0.5 っていうのは1年を通じた計算結果を見ていくとですね、後半ちょっとそれは使えなくなってくると、調子が見れなくなってくるというところで、後半だけの数字を見ることに意味があるんじゃないかと思います。 0.5 切ってる人がこれだけいるっていうのがね、それは得点取れないわという感じですね。まずこちらが前提になります。そしてですね、じゃあ手の打ちようがないかというと、そんなことはないんです。実はこちらですね、1チーム作ってみました。 OPS が高い人で後半の14試合でようやっとる組ちょうどね各ポジションいるんですよ、頑張った人が。というところでね、そういうメンバーで打順を組んでみました。はい、溝脇、加藤、大島、ビシエド、アリエル、どの上、ちょっとここがサードがいないと、で渡辺さんと、こういうメンバーであればまあね、合格ラインを出しているメンバーで一応組める。ちょっとサードがね、もともと人材なんで人数が少ないのでね、みんな割ってたというところです。なのでまあ仮で石垣くんって入れてますけど、まあ1チームようやっとるを作るんであればね、2軍でようやってる石垣くん入れてもいいのかなと入れてみたところです。でですね、これ前回の私が作った動画、 OPS というのはですね、チームの OPS というのはまあほぼ間違いなくセリーグの得点にリンクしてるという、そういう動画ですね。それを見ると間違いなく OPS が高ければ得点力上がるし、低ければ下がると、ほぼそれはリンクしてると、得点に。そこで計算するとですね、期待値がわかるんですね、この打線のまあ期待値なんでね、全然変わる可能性はあるんですけれども、多分過去例との照らし合わせで言うと、多分
合ってる状況になると思います。前提がそこなのでね、 OPS 高い人が並べばですね、まあ当たり前っちゃ当たり前なんですけど、得点は上がるという感じですね。でこちら前提データなんですけれども、現在のこの1年のチーム OPS ドラゴンズですね、 0.627 しかありません。で平均得点はなんと 2.8 点というね、3点取れてないと、それは辛いと。でセリーグ平均で言うと 0.703、 平均得点は 3.8 というところですね。結構ドラゴンズが足引っ張ってるんで、まあ、ドラゴンズ抜けば平均得点4超えるという状況です。まあ差がやっぱり開きますね、そこは辛いな。でですね、このようやっとる組のメンバーを計算するとですね、まあ、計算するには投手とサードがいないんでね、投手の OPS を、まあ、今年のおおよその数字である OPS 0.150、これはまあ低いんですけれども平均に比べて、まあ、0.150 を入れて、で石垣くんをですね、まあ、一応ギリ合格の 0.6 を石垣くんに入れたとするとですね、まあ、ここでのメンバーを計算すると OPS は 0.648 になりました。うんね、0.648 なんで、今年の1年からすると 0.2 ぐらいしか上がってないんですけど、やっぱり長打力がないんでね、これ見ればわかるんですけど、打率はみんな3割結構超えててですね、良いかと思うんですけど、打率マジックに騙されてはいけません。打率だけだとちょっとね、やっぱりこう OPS ってなかなか上がらないんですよ。で打率って得点にリンクしないんで、そこがちょっとね罠かなと。で OPS がちょっと上がるんですけれどもね、それでも期待値は出せます。チーム得点、チームの OPS がですね 0.648 あった場合ですね、なんとこれまでの後半14戦の実際の平均得点は1試合あたり 2.1 点だったんですね。かなり低いと、 2.1 点しか取れてない、そりゃ負けるよ、ピッチャー抑えても負けるよっていう状況だったのが、なんとですね、このメンバーでもしこの成績で戦えてたのであればですね、 2.9に大幅アップしたことになります。やりました。だからね、1試合3点取ろうっていうのがね、まあメンバーのチョイスで実は可能だったというね、そういう数字が一応出てるんですね。数字は出ると、苦しいは苦しいんですよ。超ホームランとかね、まあさらに言うとツーベース、ここら辺がね出ないんですよ。やっぱりこのようやっとる組であっても、そもそもねチームでそういう選手がいないからしょうがないんですけど、うん、ここら辺がね、あのドラゴンズの根本的な問題点、長打打てる人がいない、ホームランじゃなくてもいいんでね、ツーベースバキバキ打てる人をどんどん使っていかないといけないけど、どうしてもね打率に振り回される、打率が2割5分切るとね、みんな外せ外せっていうやっぱ空気になっちゃうんですよね。それはなぜかというとね、あの見てる場合においては打率って優秀なんですよ。やっぱりね、単打のヒットでもね見ると気持ちいいじゃないですか。単打の10本ヒットあった人を、例えばホームラン3本しかないヒット3本の日で、多分ねホームラン3本しかない日の方が勝てるんですよ。だけど見ててね、やっぱりつまんないじゃないですか、1日ヒット3本ホームランとはいえ。だからみんなね打率をちょっと求める、多分本質的なものがあるんだと思うんですけど、まあ多分それを求めるとねダメとダメです。バランスよく、まあね、長打率やね OPS ばっかり求めると、そういう淡白な野球になりがちなのはちょっとね、メジャー見てりゃ多分わかるんですけど、だからといってそのね、あの快楽主義な単打をいっぱい見たいと、そういうのはチームが弱くなる原因なのでね、まあバランスよくメンバーをね揃えていかないといけないかなと思った次第です。ただね、こういうメンバーを揃えれば得点力が 2.9 に上がりましたので、どうでしょう与田さんね、取れる方法を考えていかないといけないと言っておりましたけれども、一つ考えてみましたよ。これはね、まず間違いなく上がりますというところ。まあもちろんね、調子の変動っていうのがあるので、あと相性とかね、まあそういったところでうまく変更していかなければいけないんですけれども、いろいろ考えようはね、この手で、この手法であればなんとかできるぞというのが実証できたんじゃないかと思います。チャンネル登録よろしくね。はい、結論をまとめます。与田さんがね、点を取れないので、取れる方法を考えていかないといけないと言ったのでね、言ったのでというか何回も、もう20回ぐらい聞いてるので、ちょっとね、私も気づくのが遅れたんですけど、これ、俺も考えなきゃいけないなって。ということで、私は単なるファンですけれどもね、ファンが考えてもいいですよね。
考えないといけないと言ってたんですから、ファンが考えてもいいじゃないですか。ファンが考えました。で、ようやっとる組ですね。得点が計算してみると、なんと期待値ではあるんですけれども、2.9 に上がりました。やりました。これで相当勝てましたね、試合が。で、何をすればいいか、まあ、あのメンバーを使えばいいという単純な話ではないんですね。まあ、いろいろうまくあれのシステムの原理を使っていくというところで、原理としては不審メンバーは外すんです。で、結果を残したメンバーで戦い続けるんです。で、左右の相性、持ち玉の特性の相性、これを合わせて苦手なのはどんどん外すんです。そうしていくことで、まあ、ドラゴンズの場合は長打を増やすというのはね、ちょっとやっぱりメンバー的に無理なので、なんとかして高い OPS でかろうじて戦うというところ、まあ、極端に低くなることを避ければいいということですね、逆に言うと。先ほどの表を見ればわかるんですけれども、要は 0.5 を割ってしまうようなメンバーを大量に打席与えてしまったのが、今年のね、後半の14試合の平均得点 2.1 になってしまった最たる原因、採算が合わないなと。まあそんなところかと思います。で、ここで、で、これでですね、なんか話が終わってしまうと何一つうまくいってないみたいな話になっちゃうじゃないですか。ただね、そんなことはないんですよ。だから実際先ほどのようやっとる組も見ればわかると思うんですけれども、溝脇くん、直道さん、渡辺くんでありえると、前半いなかったメンバーがですね、これだけいるんですね。なのでここら辺はね、新メンバーなのがね、非常に明るい材料ですね。うん、やっぱりこう復調待ちだけではなかったと、いいメンバーも出てきた、こういうのがやっぱりチームのね、あの実際の活性化策だと思いますね。実際活性化してるので、前半の不調から復調した人がここには入ってないんですよね。だから周平さん、京田さん、阿部さん、平田さんあたりがここにも入ってんだったらね、その我慢して使った甲斐があった今年だなと思えるんですけど、まあ今年はここまで費やしてしまってね、我慢した分が多分返ってこないですよね。うん、来年返ってくるのかっていうのはちょっとね、誰が実証するのかちょっと難しいところですけれども、やっぱりね、もうちょっと短期的に見た方が成績っていうのはね、上がっていくんじゃないかなと思いました。で、もう一つですね、素晴らしいところが今年あります。今年というか後半、こちらですね、盗塁数がですね、とんでもなく上がってます。前半が86試合やってですね、盗塁数がたったの42というところで、1試合あたり 0.49 というところですけれども、これだとシーズン換算でも70個ぐらいしかいかないというところでね、シーズン前に掲げてた盗塁どんどん知っていこうっていうのはね、まあまあまあなかったな特に何だったんだろうっていうことにはなるんですけれども、後半に来てようやくですね、数字が目に見えて変わりました。14試合で12個成功、まあ、1試合あたり 0.86 です。これをシーズンで換算するとね、122個も盗塁していることになりますね。ここまで来るともうリーグトップレベルの、結構ね、かなり他のチームとの特色の差がつくレベルなのでね、これは軽いかなと思います。ただね、やっぱり盗塁って先ほどのようやっとるメンバー見ればすぐわかるんですけれども、まあ個人依存なんですよね。チーム全体でどうこうというよりは個人依存。はっきり言って後半にね、大島さん、渡辺さんが走りまくってるという、それだけなんですね。まあ水脇さん、加藤さん、どの上さんも走ってますけれども、数字上げてるのはね、大島さんと渡辺さんなので、なんともね、この盗塁像をじゃあ来年も続けるのかといえば、結局のところは大島さんと渡辺さんをレギュラーにするかしないのか、まあ、話はそれだけになると思うんでね、チーム全体の話としてはちょっと違うと思うんですけれども、とはいえ成功していることが大事ですので、まあ成功してるぞと、これはいい部分だぞと思います。まあ一個悲しいのはね、高松くんが後半一個も盗塁してないんですよね。結構ダイソーで使われててね、チラチラね、ファーストルリー上で見るんですけどね、高松くんがね、結構走らないんですよ今年。またちょっと盗塁イップス的なものになってるんでしょうか。なかなか苦しい。まあチームがそもそも点取れてないんでね、なかなか不利な面ばっかりっていうのもあるんでしょうけどね、その中でも大島さんは、渡辺さんは走りまくってるんで、まあ、高松くんもね、この2人に負けてらんないので、なんとかここからね、走って
チーム盗塁そうすればですね、多分200とかいける可能性もあるんですよね。なのでね、明るい部分はそこかなと思いますよ。来年1、2、3番がね、高松、渡辺、大島とかになってね、3人で200盗塁とかやってもらってもいいんですよぐらいになるんでね、まあそこまではさすがにね苦しいかもしれないですけど、まあ、ただなくはないと、そんな感じではあるので明るいかなと思います。以上ですね。改善も劇的には改善しないんですけれども、まあ3点ぐらいの得点であれば現状のメンバーのうまいやりくりでなんとか多分なるというところですね。もちろん未来は見えないんで、じゃあ誰がここのねベストの状態なのかっていうのを見極めるのは難しいんですけれども、まあ一つはっきり言えるのは、やっぱり不振の方を使い続けたことが今年のね悪いところだったのは間違いない。まあ、こちらのようやっとる組に一人もねそれが入ってない、一人でも入ってりゃ違うんですけど、一人も入ってないというところなので、まあ先ほど言った考え取れる方法を考えないといけないとするのであれば、一軍で調整するのをやめるという、何試合かはいいと思うんですけどね、何試合かはちゃんと決めて3試合でもう例えば打率1割台みたいなのになったら切るとか変えるとか、そういう基準を作った方が多分この残りの40試合ぐらいかな、得点力自体のアップを目指せばいいんじゃないかと思います。勝敗はやっぱりわからないですけどね、平均得点とにかく3にしよう、それ以上はちょっとねドラゴンズの戦力だと高望みだと思うので、後半3にしようと残りの試合3にしますというところでやっていただければ現実的かと思いますので、それを来年はじゃあ4にしよう、5にしよう、6にしようってね補強していけばいいわけですから、簡単ではないんですけれどもやることはシンプルです。以上です。ちょっと話が長くなってしまって申し訳ないんですけれども、考えましたので、またもっとねもっとシンプルに点が取れる方法を発見したらまた報告したいと思いますのでね、取れる方法は多分これ以外にもいくつもあるんだと思うんで、私もいくつか出せるなら出してみます。来年につなげたいと思いますのでよろしくお願いします。それではチャンネル登録よろしくお願いします。